もう限界。テレビが絶対言わない連邦完全終了の真相。2026年5月15日、47都道府県の東京支部にあたる立憲民主党の東京都連の会長選が行われたが、事件は起きた。なんと、当選が確実視されていた蓮舫氏が、武蔵野市の無名の議員に、124対81の大差で完敗したのだ。これに永田町は激震が走り、地方議員の下克上とは大騒然。一体なぜ、蓮舫議員はボロ負けしたのか。それは、賞味期限切れ。2004年に元タレントとして初当選後、2位じゃダメなんですか。発言で爪痕を残し、比例ゾンビとして君臨。二重国籍疑惑や、2024年の都知事選大敗にもめげず、今回の都連会長選に挑んだが、結果は惨敗。これつまり、投票したと役を含めた立憲議員が、そろそろ政治家として賞味期限切れだから投票をやめとこと判断し武蔵野市議へ支持が集まったってことになる。これを知ったネット民は、身内からも国民からも嫌われてるのやっと気づいたか。との声が上がった。事業仕分けの時に、2位じゃダメなんですかって発言して、まさかこれが盛大なフラグだったとは、あの時は誰も気づかなかったよな。